残ったどうぞ。残った。ここに乗らないと。ほら、もう持ってかれるよ。引き落としで東鈴木君の勝ち。最初は押し合おうと思って、最初が押し合おうとしたんでしょうけど、途中でちょっと状態が浮いたから、それでタイミングが合って引いたら落とせた調子ですよね。ただタイミングがいいですよね。ありがとうございました。これにて男子やぶねやぶね選手の方は入場してください。東岩田くん、西高木くん、頑張れ頑張れ頑張れ精一杯。構えて手をついて待ったな。はけーい。残った。東岩田くんの勝ち。お尻落とせお尻下げろお尻下げろ両お尻下げろいける。よより倒し。頑張れ。選手の皆さんは入場してください。西大山くん、
出た。あ、出た。構えて手をついてますかな。そんなこと絶対ないよ。西はい、それでは、これより、力士とちびっこ相撲を行います。ちびっこ相撲は古明親方、よろしくお願いいたします。力士の方は土俵の上へお願いいたします。ちびっこ相撲に参加したい子どもたち、西側テント前に集合してください。ちょっと新鮮の方に手をつけて、手をついて、はい、発表残った、あ、残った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 、あ、残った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 、はい、残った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 、はい、残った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 、はい、4人で力合わせ合って勝てよ。はい、戻って戻って、さっきに挨拶したところに戻って、はい、整列して、はい、全員整列、はい、ではい、次の子です。はい、整列して、はい、全員整列して、はい、はい、お相撲さんの方を向いて、はい、で、はい、霧線の前に立って、はい、ついて、手をついて、よい、あ、ちょっと前、手を出さないで、霧線から、はい、手をついて、はい、よい、残った、はい、残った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 、全員一緒の方向にならないと、ほら、もう持ってかれるよ。はい、残った残った残った、はい、戻って戻って、はい、みんな戻って、さっき礼をして最初のところに戻って、はい、整列して、はい、お相撲さんの方を向いて、はい、で、はい、前に、はい、人生のところで知って手をついて、よい、残った、残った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 、ほら、あちゃめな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 、はい、残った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 、ほら、後ろ取ったんだから前に出なきゃ、前だ。はい、整列して、お相撲さんの方を向いて、はい、で、表彰状、男子4年生の部優勝深沢裕太殿、あなたは第23回わんぱく相撲前場所において優れた技と実力を発揮し当初の成績を収めましたので、その栄誉をたたえこれを表彰いたします。令和元年6月2日
公益社団法人前橋青年会長理事長吉田正則、おめでとうございます。もっと相撲を頑張りたいと思います。はい、ありがとうございます。続きまして男子5年生大山くんお願いいたします。県大会でも優勝したいです。新井くんお願いいたします。相撲を頑張りたいです。ありがとうございました。県大会でもぜひ今日みたいに一生懸命取り組んでいただければと思います。皆様盛大な拍手をもう一度お願いいたします。ありがとうございました。皆様どうぞお戻りください。